今日は大内町でございます。さてどこ行きましょうかね。まあバレバレやけどね、大内町まで来てこの辺うろうろしとんのやったらね。はいはい、そうです。畑田古墳ね、これ一回見たことないんですよね。場所は大体分かってるけど、明神さんのルートの鳥居があるんやけどね、あれをくぐらずに左に直進やったかな。直進300メートルぐらいと思うんやけどね。明神山駐車場が止めたんでね、そこからやったらどれぐらいかかるんやろ。10分ぐらいかかるかな。おお、やばいことだよ。あ、いかないかこれ。どうだろうか。ええな、よいしょ。こんな飛ばさんでもね、いいのに。もうあそこに看板があるんだけど、そうやね、そこから上がっていったら明神さんの展望台行けるんですよね。いつやったか、2、3ヶ月前行ったかね、雨上がりに。ほんでどうか山道の入り口でね、こけてね、左指を故障しました。これでございます。もうあれ、このコースは工事終わったんかね。これだと相当かかるね。3、40分かかるね、ゆっくり歩いてね。ここから上がっていきますけどね。ものすごくね、見晴らしいんだけど、ちょうど曇りの日だったんでね、朝雨降ってんのに、じゃあ日にちが時間がないんで、その日しかね、行ったんですけど、ちょうど上がった時に雲が、それでね、だいぶ見えるようになったんやけどね。それでちょっと雲の多い日やったから、ちょっとは綺麗には見えなかったけどね。ものすごいいいです、あそこ見晴らしがね。あれ、明石大橋とかも見えるようなこと書いてあったけどね。今日天気がいいですわ。日本晴れでございます。あんな遠くに止めんでもね、この辺みんな止めてましたわ、車。中近じゃなさそうやね、こう。しまってしまった。まあ、それでもね、あるかな。YouTube はあるかな、いまへんね。一番歩いたので、どうやろう。20キロ歩いたか。これか?いやー、これで出すよね。もっとしたよな。突き当たりかなんかやったという記憶がなかったんだけど、記憶が間違ってなければ、はい、なかったのか。どうだろう、やっぱりあの下まで降りてみようか。大内町には古墳がね、あんまりないんですわ。本当に少ないんですけどね。高麗天皇陵もあったかな。何回も言ってますけどね、お参りに。どうもあれは、後から作った感じじゃね。
突き渡るまで来ましたけどね、これ突き渡るなんですかね。まあまあ行ってみようか。これを車で通ったことありますかね、覚えてますわ。もう学生があ あるじゃんね。どうだ、学校なんかあんのか。これなかったな、これは。ここはなかったですよ、これ。これはなんか道、この道を覚えがあります。走ったことあるんでね。これ右のはずやけどね。あ、イノシシがこれって書いてあるね。まあ山ですからね、ここね。これ右折してすぐっていうふうに、あのナビではね、まさかこれじゃないやろね。これじゃないね。違うか。もう完全にもう見た感じは興奮やね、これ。興奮がこう、何でも興奮に見えるからね。この辺に興奮じゃなかったですか。あります。ここ。この道です。はい、この道ですか。この道ずっと行っていただいたら。ああ、降りられへんな。じゃあ、どうした。ワンちゃんどうした。しんどいか。しんどいんです。あ、しんどい。なかなか進んでくれなくって。ちょっとご高齢ですか。だいぶご高齢。ね、よかったよかった。かわいいかわいい。ね。のんびりと。のんびりとね。すんまへん、ありがとう。いえいえ。どうも。あの、何時もか入ってないけど、そこから入るらしいですよ、そこから。書いてあったんかな。ちょっとね、聞いてよかったね。ブロー、サウスのとこやったら、まだ書いてないやろ。あ、ここに書いてあるんだ。これ見落としたんだわ、これ。これを見落としてますわ。これ見落とせ、これ反対やわ。こっちから来るやろ。全然見えへん。これわからんわ、これ。はい。今やってくれると、これわからん。この看板はいかんな。あの看板はダメですわ。この看板を一生懸命見てまして。ここですよ、ここ。ここ入ったとこね。すいません、ありがとう。あら、落書きいっぱいしてある。あ、落書きじゃない、ちゃんとこれ絵描いてあったんやね。あの看板はね、横向きとったらわからんね、あれじゃね。まあ、波もええ加減やからな、よくね、波で行くんやけど、本当にね、刺してるとこがね、いい加減やから。昨日どっかで、どこやったっけ、土山古墳やったっけ。あれもわからんなんだね。タスのこと全然違うとこやったからね。こんなとこに古墳あんの。こんな谷に。大概ね、山になるんやけどね。こんなとこやったらね。こうかな。こちゃうな。そこ橋はあんねんけど。あ、ここや。目の前や。見えんかった。ここやね。ら谷みたいなとこの。これは珍しいね。こんな、あ、山か、やっぱり。なあ、そうやね。谷の下だと思ったんで、ね。はい、やりました。これが畑田古墳でございます。あの、全然人気がないそうです、話によると。いっぺん行ってみなはれ言われてきたんだけど、15メートルの円墳7世紀やろね、やっぱりね。じゃあ石を見てみましょう、せっかく入れるんやったらね。はい、だから畑田古墳って書いてあるんだけど、ちょっとね、光の関係で見えんやろ。あ、こんな上がってくん、ここ。はい、失礼します。ここからこんな感じだね。まあ、普通の古墳でございますね。7世紀やったら綺麗にもう切り石が多いんでね。こ
皇族の寺の寮はね、はい、失礼します。はい、走ってもらおう。天井線が残ってるよ、これ。まあ基本的なこの石の感じはね、ムーラ積みでございます。ちょっとね、このすり積みっていうのかな、ちょっと怖いんやけどね、この積み方。なんか今にも落ちそうな積み方やけど、怖いねこれ、ほんまに。もうちょっとね、中の土が流れ落ちて、あの土が、中の土が、このね、中土が本当あったんやろけどね。でも流れてしまったんだね。ちょっと怖いの怖いけど。で、間に石のこんなやつで挟んでやればね。これ後で挟んだのかね。15メートルいうことはね、まあまあちょっと小ぶりではあるんやけどね、こういう感じでね。で、周り石を引いてあるから、こうやってね、この石を引いてあるんだよ。ずいぶん土が流れたんやろね。それでも山のトッペンではなかったですな、ほら。これ上が、こっちが上やから。これは後でやったよね、ここね。ここ上から降りてこれるのかな、これ。いや、道が悪いで、こりゃこう取れるかな、こうこんな感じ取れるか、こんな感じで、こんな感じ。中入りましょうか。さあ、ありがとうございました。はい、行きましょう。こっちの方が面白そうやけど、こっちの方が、こっち、これ行くに面白そうやけどね。あの、ああ先行かれへんかな、やっぱり。ああ、そこ行かれへんのか。あの橋を渡って行ったら面白そうやけどね。やめておきましょうか。こけたらだるんと消えへんだろう。